一つ提案がある。LOA についていろいろ調べてみたんだ。裏の手も使ってね。何をやってもいいわけじゃないわ。固いこと言わない。事態が事態だろ。で、LOA が南極に何か得体の知らない施設を維持してるみたいなんだ。そいつがおそらく今回の作戦拠点だ。確かなの？少しはお兄さんの優秀な頭脳は信じろって。で、どうも。ああ、他に手がかりはない。じゃあ決まりね。ジェット機を手配します。ああ、時間がないぞ。今回、君はカンナと待機してた方がいい。連れて行くわけにはいかないし。でも誰かがバックアップしないと。僕だ。情けないけど僕じゃカンナの親代わりはできないよ。君がそばにいてみて、ハヤブサのバックアップの方が僕には合ってる。言ったろ？頭脳で世界を救いたいんだ、僕は。分かった。じゃあ早速用意しないと。ここでハヤブサと一緒にいて、ママすぐ戻るから。これは？ありがとう、カンナ。これで怖いものなしだ。さあ、この先から洞窟へ。そこから地下施設に侵入するんだ。分かった。ハヤブサ、聞こえてるかい？ああ。さあ、そんな格好で寒くないかい？気にするな。おっと、どうにかしちゃったか。スピーカーにできないよ。今日の天気が最高。昨日までは晴れてたんだけど。でも連中はなんでこんな寒いところに施設を作ったんだろう。僕は寒いのがダメなんだ。こっちは暖房が効いてて助かったよ。しかし真っ白だね。視界が悪いから気をつけてね。スイカだ。やっと考えだね。カズイカ。アクセンだよ。新型かな。悪くないデザイン。目標はその奥だ。任せたよ。
Huh?
ンナ？カンナ、どうかした？遊んだ後はちゃんと片付けなさいって言ったでしょ。
Let's go.
さすがだね、ハヤブサ。血を分けた兄弟まであっさり殺せるなんて。なぜここにいる？私がお答えしよう。何者だ？お初にお目にかかる。私は LOA 会長アスティア・ヒギンス。そして彼は主任研究員クリフォード・ヒギンスだ。日本政府での仕事は食卓でね。僕の本来の仕事は LOA での研究なんだ。お前が黒幕か。最大の障害はやはりお前だったな、忍者。ロンドンで確実に殺しておくべきだった。だがクリフォードがお前の血が欲しいと言うから生かしておいた。感謝してよ、ハヤブサ。僕が助けたんだよ、ちょっとの間だけどね。でも竜の忍者の遺伝子を取り込んだおかげで彼女はより完璧な存在に近づいた。そうだろう、おじいちゃん。わしはクリフの祖父でカンナの曽祖父でもある。わしにはあの子が、カンナが必要だ。カンナ、瑞希はまさか。さてね、貴様。化け物同士、好きなだけ殺し合え。古き秩序、その象徴たる竜の忍者の死から新たな千年期が始まるのだ。What?
間もなくこの施設は崩れ落ちます。残された忍者は速やかに脱出してください。せいぜい生き上がってくれよ、カンナのためには。少しだ。ブラックノーウェルで待ってるよ。ハヤブサ、こっちだ。行くぞ。ここも捨てたとなると。もう時間がない。どうしてここへ。後だ、急がないと世界は終わる。